今回のウィナーは吉田雄平。蒲郡水麺3度目の制覇、通算4回目の優勝。ポイントは蒲郡巧者ぶりをアピール。暗闇で切れ味が増したスタート。通算4回優勝のうち3回が蒲郡という地元スペシャリストぶり。夜の方がスタートは分かりやすいと自信を持ったスタート力で地元での強さをアピールした。ヤングダービー4年連続出場で勢いに乗る吉田雄平の次走に期待だ。